ちょっとね、ちょうど通ったんで、こう、お参りしてみましょうか。失礼します。誰もいらっしゃらんかね。いらっしゃらんね。はい、すごい松がね、今出てきますよ。ここはね、景光天皇陵でございます。景光天皇陵ね。非常に巨大な根性で、全国公園。山の上までずっとね、あるんですね。巡回した時はずっといっぺん回ったんですよね。歩いてね、待つだったからすごい時間かかったんですね。全長が300メートル以上あるんでね、一周回ると1.2キロから1.5キロがあったんかな。2、30分かな、回るんだけどね、あっという間に違うんだよね。この前回ったのは6から回ったかな、近くなったよな。巨大なね、こういうやから時間かかりますね。半分だけ回ってみようか。時間かかりすぎるんで。いやー、今ぐらいの時間で、今の気候ならね、あるんだけどね。あの夏の暑い時にね、いやー、古墳回って回った。すごい古墳回った。5、60キロ回ったんちゃうかな。基本はあの前方後円墳ですからね、それを、ま、全部一回くるっと回るというのが基本なんで、ただ礼拝所見るだけやったらね、時間かかるんだけど、もうまだ水残ってるんだね。ちょっとはっきり覚えてないな。反対から回ってるからね。この号もおそらくほら、ね、何段か分かれてます。8段ほど分かれてるかな。いろんな文壇によるとね、8段号かなんか書いてあります。前方後円墳のね、基本的な航空写真っていうのは仁徳天皇陵やからね、あれ見ると一段号よ。あれも二段号かなんかなってんじゃないかな。ちょっとはっきり分からんけど。ね、綺麗ですからね。水が張ったとこがね。こんなんですわ。これほんまに人の墓やろうか、これ。っていうぐらいで大きいんですよ。ね、ここは今通ってるとこがね、前方方墳の方ですね。これ食器型だからね、あらすごいですよ、この大きさはね。先回ったところも
あの古墳と比べたらね、何やったっけ、島の山古墳やったっけ、あれ180メートルやな、これ300メートルぐらいあるから、300メートルぐらいあったかな。それでね、周りがこうちょっと離れた道を歩くんでね、で坂やし時間かかりますわ。え、こんなやったっけ、こんなやったな。で昨日慶光天皇でどこやったかな、渋谷か、渋谷町をね渋谷と間違った言うてね、コメントをしてくれたけど、たまたま今日ここ通ったんやね。今日はね奈良公園行ったんだけど、奈良公園ね寒くて、ちょっとこの寒さではね鹿を取る、ずっとね防寒で起きてこないとね、鹿を取るようなもう体力ないです、あれは。でこんなんですわ。今の季節ならね、なんでこんなんやけどね、夏は暑いしね、大変でしたわ。回りました、ものすごいね風鈴がいい音がしてますね。こうね、やっぱり反対から回るとも全然違うね、イメージがね。これはおそらく山は、もともとの山を若干利用してんだろうな、これ。おそらく、どうなんだろう。そこ見たら分かるでしょう、ここがね、あの、だんだんなってるのがね、だんだんなってますね。横を見るとね、あの辺にも古墳があるんで、あそこにも小さい古墳がね。だからこの辺はずっと古墳がいっぱいね、この横にもね古墳があるでしょ。この横のこんなんやったっけ、いやいや忘れたね。こんなんやつ、この豪がほら、これまたこの上がだんだんってましたろ。例えばどこであれやったかな、佐紀町かな、佐紀町の古墳で初めて入った時にね、大阪をずっと見てたんで、豪がこれ何段もなってるんやって、あれでびっくりしたんやけどね、それまで航空写真しか見てないんで、あの段差が分からないね。これどうやって上がってきたでしょ、なんかいわゆるね、こう水が入ってるでしょ。ずいぶん段差があるんでね、どれぐらいあるやろ。まあ10メーター、15メーターぐらいあるかな、段差が。だからこれは、やっぱり、どうなんだろうね。この辺の山をちょっと利用させてもらって作った可能性もなきにしあらずかな。こう水入ってますからね。これは宮内庁のね管理ですから、フェースもきれいにしてありましたろ。いやいや、これなんや、自由にお休みください。すごいねこれ。おお、ファンクラブです、山の上の道なんでファンクラブです。これが公園墳の方ですね、それ一番山の上のてっぺんの方になりますけどね。この方これまでな、これはここまではね、この広さだったら大丈夫です。これます。
まずね、ここからその時にね、ここに一つ看板があるんですよ。看板がね、これこれ、この看板がね、ものすごく気になったんだよ。これこれ、この看板がね、ものすごく気になって、ほんで上上がったんだ。このところ上にね、設計ポイントがありますよね。確か絶景ポイントはなんかテレビでなんかやってましたな。絶景ポイントをここに見つけましてみて、なんか3人か4人でね、このグループの方がねやってたな。その記憶はなんかありますさ。あれ、牡蠣はないんだけどね。もう畑もね、この辺はどうもやってないみたいね。これもともと畑ですよ。これスズキがいっぱい。おお、はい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 、もっと上、もっと上ですか。はいはい、もうみかん畑になってますよ。もうみかんなってるわね、みかん。ほら、みかんなってますよ。これは何だろうな。もともとはこれ稲作やった後やね、この畑の作りね。下にあえて氷を張ってあるからね、稲作。やっぱ稲作やな。稲作した後残りですよ。これもう放置されてますよ。これ稲作やな、間違いなく。もうこれはね、2年、今年かな、今年はやってないね、これね。はい、ここからね、絶景ポイントだそうですね。行ってみましょうかね。ここですよ、ここ。え、二条山見えないか。ここやったらば、どこだ？うねびと見ね、あんな近く見えんのかい。かぐや山は、ちょっと見えんな。橋塚古墳見える。どれや。あれ橋塚古墳かや。こうやって見るとこれが水無山とうねび山で、奥の山がこれ金剛山で、右の方の山はこれが桂木山ね、桂木山。こんな感じやね。ほんでこう見るとちょっとわからんな。分かりませんね。あれは飛鳥村、あのかぐや山は、あれかぐや山、これかぐや山、この後ろやな、後ろ山がかぐや山だ。かぐや山のちょうど左側にね、見え、分からんな。天ヶ島の丘見えませんね。分かりませんね。こんなんですが、ちょっと左行ったらどうやろう。左行ったら二条山とも見えないのかね。景光天皇陵から二条山まで見えないか。見えないか。いやいや、この辺全部ほら、ね、これも耕作してませんね。これ耕作放置地いうんです。これね、この辺全部やってますよ。この山ね、これこの辺全部やってますよ。これ耕作放置ですよ。これ1年2年ぐらいかな。ここになるともうこれ4、5年やってね。これ4、5年、あの上でおそらく今年やらなかっただけか、去年と今年ぐらいかな。どぐらいですわ。もうこの辺もね、おそらくね、これが4、5年、5、6年だったのかですかね。こんなになるんですよ。もうだんだん山に変えていきますね、これね、山に。こんな感じです。
で水がこれだけあるということはね、これおそらく田んぼができたんだよね。田んぼがね、この辺もおそらく田んぼやったんやろな。これもう原生林になってます。これで20年15年20年この辺から田んぼだったんやろ、おそらくな。この辺の上はもうおそらく田んぼはできなかったけどね。こんなんでさ、二条山見えないか。せっかく来たんやけど二条山見たいんやけどね。おお、見える見える。これね、こんなんでさ、これが慶光天皇陵と二条山、すごくしか見えないけどね。はい、これで安心しました。入山見えました。はい、今帰りましょう。どこでお話した時かね、人口減で、耕作地がものすごく減ってるというてね、もうほとんどね耕作してないね言うて、耕作放置地が増えてる言うてね、やはり嘆いてあったからね。これがこう現実でさ、これがね、これ山の上やけども、下の方もこの状況がね、場所によってある言うてね、言ってありましたけどね。だからこれがね、あんな長さんな原生林にね、今令和元年やから、これ10年15年するとこう全部もう木がいっぱいになりますよ、これ、ね、誰もね手を入れなければね。であんなふうになりますね、誰も手に入れないとね。いや、なんかちょっと今日は寒すぎてね、奈良公園、こう歩いておくときはいいんやけど、奈良公園でね、鹿をね、取るときはね、ずっとじっとしとるんで、あれ寒いよ、この寒さやったらね。今歩いとるんで、まだいいけど。あれ？さっきの団体さんはどこ行ったんだろう。来てないね。ほんで、ここまで来たんやったら、もう反対くるっと回ってみるか。これもね、古墳などの可能性があるんだけど、これね。この辺はね、小高い山はものすごく古墳の可能性が強いんだけどね、全部調べられてないみたいなんでね。ここね、なんか入ったらいかんとかね、先祖代で伝わる話があるとかね、ようそんな話してありましたね。墓屋へと、お墓屋へとね。ほら、ここ全部これ耕作放置地とか見てくださいよ、すべて。これで3、4年分からんけど、まあ、あの辺だったらもう5、6年10年やな。あれに木が生えたらもう一気やわ。あ、生えてんだもん木も。これで2、3年こんなになりますわ。あっという間ですからね。もうね、木が生えたらもう元に戻すの大変言うてましたね。根張るんでね。ここはね、さっきの分岐点でございます。そしてここで山の上の道になってんねんな、これな。ほんでみんな歩いて自転車でうろうろしてんのかよ。そういうことかい。これ右降りられんのかい。立ち入り禁止。立ち入り禁止やね。もうやっぱりもうここもね、水が全然
だんだんこうなってるんだけど、水が全然来ません。あれこれで歩いてんじゃん、あれ。ねえ。歩かれんか。歩きたいけどね。立ち行き道やからね。こんなんです。これもね、自転車を押してみんな、みんなこう通っとるんでね。で、どこに行くんだろうね、一体。これまっすぐ行くんかな。ああ、まっすぐ行けそうなんやな。まっすぐ行けるんや、これ。スジン天皇陵が 1.4 キロ。慶光天皇陵 1.4 キロ、山本道。スジン天皇陵は あそこね、あれはね、ここからちょっと手前にね、あったんやけどね。車が止めるとこないな、そこね。六甲の方に止めて、ここから一周くるっと回ってね。あっこも300メートルあったかな。大きい、250メートルから大きいんですけどね。ここ2回目でございますね、だからこれはね。最初の頃はさっぱりわからんとね。ただ、前方後円墳をとにかく飛びまくってて、で、後でね、途中から前方後円墳のお墓ね、領地のほとんどがね、天皇領地のお墓って、そこは天皇陵もあるだしね、これはいかん言うて、ね、柏原の神宮の近くにね、初代から5代か6代ぐらいはあるのかな、陵がね。だから、それもずっと見て回って、大変でしたけどね、やってやりますね。今の時間ならね、こんなに草も生えてないからね、歩きやすいんやね。ちょうど真夏はね、草が生えてね、ほんで蛇がおるからね、あれはいかんな。おお、きれいに見える、ここからほら。ここからきれいに見えますね。きれいに、これきれいに二条山見えるわ。あんた上まで行かんで、ここからって見えるんじゃん、これ。ここからでもね、ここからの根が見えるぞ、これ。これ三浦山と宇根火山、それから手前があれが、ここがね、この山がね、おそらく天ヶ島の丘の横やから、どこや、天の加護山か、加護山やろ。でこれが三浦山で、奥が宇根火山や、これ金剛山で、これが桂木山ね、ずっと桂木山、それでこれが二条山ね。ずっと歩いたことあんねんけど、昔ね、若い時ね、休憩するたびにビール飲んでるからね、減らさないかいんでね、フラフラや。どれぐらいかかったんかな、なんか朝行って帰ってきた夕方やから、そうだ、時間かかってね、まあ、飲んどる時間もあるんやろうけど。歩いたね、あれね、二条山から桂木山を越えて、中層寺やったら、ダイヤモンドトレイルやったかな、ずっと歩いて。あの頃はもう歩くちゅうのがとにかく嫌だったんでね、車ばっかりやね。なんでだろうね、今は歩いてる国ならんねんけど、歩くと待つというのがいい、もうとにかく嫌でね、昔は。お、こんなとこ車が入ってきてるか。待てよ、このバイク、あのお兄ちゃんちゃうやろな。同じ人ね、あの人と同じ人2回やったんでね。あれはこれね、あの宮内庁のどこだったかな、慶泰天皇陵の皇后の墓やったな。だ
から西津と古墳か、そんなとこで、ね、あったんよ。わしは2回目で覚えとんだけどね、本人分かってないからね。で、撮影していいか言うたらね、困る言うから。いろいろ教えてくれたけどね、いろんなことね。聞いたらね、聞いたこと答えてたわ。下の方が5、水に残ってますね。この辺ももともとは5だったかな、可能性あるな。それがもうね、いっぺん工作されて、で工作やめたらなんてね、本気がほったらかしになってますからね。あ、車がね、ほったらかしになってるぞ。これいや、ゴミばっかり入ってるんだが、どうなんねんな。はい、ありがとうございます。それでここからどこ行きましょう。そこから上上がれるのか。どうやろう、これ前来た時もおそらくこれ、あ、ここ通ってきたかもしれんな、こう可能性あるな。ずっと歩いて歩いたそこずっと歩いて、あっこまで行ってもおうてな、ほなあっこで行かれへんかったよな。ね、なんですか、これ礼拝所が見えんね。こんなんでございます。あ、ここか。これは行かないのちゃうか、ひょっとしたら行けるんかね。この見えませんよね、ここまでね。ブレッテンの量の時ね、なんか職員の方がエラーも剣幕でね、木言ってね、みんなね、なんどうやって取るんですか、あえてね。で、いやいや、ちゃんとね、電話して、取っていいか言うたら、取っていいって言うたけど、あかんのか言うたらな、ほんまでっかい、あかんない。そんな事務所に電話して、確認してみればいい。ずいぶん前、話した時にね、人は取らんでほしいよ。ここは構いませんよ、聞いてるね、言うね。なんか危険な感じになってるんですよね。ほとんどの子ね、どうぞどうぞ言うんだけどね、自分たちは取らないからね、取っていただくのは構いませんよ。これは国民の財産でございますからね、そんな言い方やったね。これは天皇陛下のものでも何でもない、国の持ち物やからって、これありましたよ、これよく残った。なかなかね、残らないですけどね。はい、これ一周回りました。一周反対にこの前とかね、おそらく
どれぐらいかかるやろ。やっぱり20分以上かかるやろね、あれで。まあね。はい、ありがとうございました。はい、終わりましたね。はい、ありがとうございました。ここまで行ってね、最後に礼拝していきましょうか。ここから出てきたら、はい、ここからね。はい、ありがとうございました。